めっちゃ並ぶって書いてたから。24。かす汁もやっぱり裏のメインみたいな感じで。いくらでもいけます。めっちゃうまいです。お米が張ってて。やみつきになっちゃいました。もう何回も言ってます。今日何時に起きたんですか？でも起きたの3時半ぐらいですかね。そんな特別めっちゃ早く起きたわけじゃないですけど、最近は4時ぐらいに起きることが多いんで、最近に比べたら気持ち早かったですけどね。毎日このルーティーンでされてるんですか？そうですね。火曜日、水曜日の休み以外はだいたいそれぐらいに起きて何やしてますね。それを何年間もやられてるってことですか？言っても3年半ぐらいかな。1年弱、半年ちょっとぐらいはもう本当に開けてもゼロが当たり前みたいな、並んでくださるお客さんがいるから、それもあって頑張れますよね。しんどくても眠たい日もありますけどね。もちろん初期の頃は一人でやってたんで、もうお客さんにもご迷惑かけっぱなしですね。日本一出てくるのが遅い定食屋みたいな感じになってましたね。多分めちゃくちゃ遅かったと思うんです。一日どのくらい睡眠時間取られてるんですか？3時間4時間ぐらい寝れてますね。かす汁はやっぱ人気ですね。なんかだし巻きがメインなんですけど、かす汁もやっぱり裏のメインみたいな感じで人気ですね、やっぱり。
何人前ぐらいその鍋に入ってはるんですか70あるかないかぐらいですかね。このレシピとかは店主さんが考えられたんですか？考えたっていうか、もともと和食をずっとやってたので、その時の作ってたやつを、ちょっとこう一流風にアレンジじゃないですけど、ちょっと手加えたりとかはしてますけど、すごい具沢山ですね。そうですね。もうこのお玉を置いてもあんまり沈まないっていうのがぐらい具沢山でやってます。これもかす汁もおかずの一つなので、飲むかす汁じゃなくて食べるかす汁みたいなイメージですけど。何人ぐらい並べはるんですか？最近は30、40ぐらいですかね、並ぶ時で。今まで本当にマックス並んだ時で60ちょっととか。1日最大どのくらい来られるんですか、お客さん？マックス130人ですね、今の130ちょいかな、今のところ。全然たまんない。まだ24。それくらい減らします。それの半分で。はい。何回か来られたことはあるんですか？初めてです。初めてですか？でもずっと来たいと思ってて、4時に来たら誰も並んでなかった。うちらの後ろに並んでた人も、その後10分ぐらいしたら来たんで、4時20分ぐらいでもう3、4人、3、4組並んでます。なんかある。
醤油かかってます。今日初めてですか？今日初めて初めてです。何を見てこられたんですか？うわ、インスタかな。インスタ、うん、 SNS。ああ。今日何頼まれたんですか？今日はイクラトッピングですよ。だし巻きの。これは来る前から決めてはったんですか？決めてましたの。めっちゃ並ぶって書いてたから。ね。そうそう、早めにと思そう、って。 15分ぐらい。味はどうですか？めっちゃ美味しいです。最高ですね。かす汁美味しい。かす汁美味しい。だし巻きも美味しいけど。初めて飲みました。これから何される予定なんですか？食べてみます。二度寝します。幸せ。いくらおろしも乗っけてます。こっちのおろしを。今日は何を注文されたんですか？今日はだし巻き定食でイクラと大根おろしをトッピングで3回目です。初めてだし巻き定食を食べた時の感想はどうでしたか？もう最高だったんで、もうやみつきになっちゃいました。これが一番美味しいっていうのがあれば。そうですね。やっぱりでもイクラは絶対もう欲しいなと思うんで、もうおすすめですね。かす汁とかもいかがですか？この冬場ですごい体が温まるんで、根菜類がやっぱりいっぱい入ってるんで、これだけおかずがあるんで、お刺身とかもすごい美味しいんで、新鮮でもうペロッといけちゃいますね。かす汁めっちゃ酒の味の子で、はい。ちょっと酔ったかもしれない。そう、だからこの後はどこか行かれる予定ですか？ホテルに帰ってそろそろ大阪の方じゃないんですか？私は大阪で、東京で埼玉。でもう一人の子が熊本から。すごいですね。逆にこんだけ並んでるのが今結構4月ですよ。じゃあだし巻き定食2つで、1つはい、これです。これの。ちょうまそうや。うまそう。いただきます。規格外やね。要は全部。失礼します。だし巻き定食のだし巻き大盛りで。だし巻きが大で、ご飯も。ご飯も盛りで。
あんのかな。ちょっとお貸してもらえますか。これ明太子。もっさり入ってるやん。はい、どうぞ。はい、お待たせです。ありがとうございました。お待たせです。いらっしゃいませ。お待たせです。はい、いただきます。どうぞ。はい。単品野菜タオルです。失礼します。ご飯とかすぐお持ちします。すいません。今日初めて来られたんですか？初めて来ました。あ、美味しかったです。ご飯もたくさん食べさせていただきました。大満足でした。ありがとうごまた来ざいま。たいですす。はい、どうぞ。今日は何を頼まれたんですか？だし巻き定食です。トッピングが全員違うんですか？そうですね。明太子僕とリゾモロです。はい。シェアして食べるやつね。マジでめちゃくちゃうまいんだよ。ほんまに。 2時間並んだとは思えないですね。何終わりとか。朝まで飲んでて。ずっと来たかったんですよ。もう朝までこの辺でおることないから、なかなか。
今まで食べたことないだし巻きっすね。お兄さんたちすごいご飯おかわりされてたんですけど、いくらでもいけます。めっちゃうまいです。お米が張ってて。ちなみに何杯目ですか？でもまだ2杯目ですよ。全然お腹いっぱいになる量だと思います。ほんまに。味噌汁。これカツ汁は関西のもんなんで、関西以外では食べないかもしれないですね。めっちゃうまいです。この具材がゴロゴロしててめっちゃうまいです。これからまた次予定あるんですか？買い物行こうかなって。これ食べて元気になったんで。並んでる時にちょっとお出汁サービスがあったと思うんですけど、飲まれましたか？何なんですか？あれは生姜のだしですね。かつおと昆布のだしに生姜とお塩と薄口醤油で味付けしてます。ごちそうさまです。はい、どうも。ありがとうございました。はい、どうも。はい、またお願いします。大変なことお待たせしました。ありがとうございます。今日って何回目なんですか？もう超常連さんです。何回も行ってます。いつもこのくらいの量を食べられるんですか？はい、食いしん坊なので、味が美味しいのでたくさん食べれます。店主さんの人柄というか、優しいです。喋りはるんですかいつも？終わりがけの時間帯やったらお話もできるので。かす汁も普段は必ずおかわり。そう。なんでいつもお返してくれるんで台の方に2個分。ありがとうございます。はい、どうも。お待たせしました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。また来ます。また来ます。ありがとうございます。今日は終わりです。お疲れ様です。店長今日は一日ありがとうございました。じゃあ店長が一番やっててよかったなって思う瞬間とかありますか？やっぱ朝ごはんなので、なんか一日の元気の活力になればいいなと思ってお出しさせてもらいますけどね。お客さんが食べた時に「うわ美味しい」って喜んでくれるのが一番嬉しいですね。この朝ごはんまでに至った経緯をちょっと教えていただきたくて。就職で和食屋さんで板前をずっと9年ぐらいですかね。でコロナがあって何もできなくなってどうしようという時にお弁当をしてみたりとか、コロナ明けたのは明けたんですけど、やっぱりそれでもずっと暇だったので、お客様すぐに戻ってこなくて、このままだとお店なくなっちゃうかもしれないっていう危機感があって、はい、不安はいっぱいでしたね。その時が一番精神的にもしんどかったですかね。7月ぐらいまではノーゲストが当たり前な状態だったんで、朝までやってほしいっていう意見が結構あった先輩たちとか、ダメになっていくぐらいだったらもうできることやっちゃおうっていうので、でも朝と夜の二毛作みたいな感じで、コロナの時の仕事がないことを考えたら全然仕事があって体がしんどいのは頑張れますね。狭いお店なのでお待たせしてしまうことも多いんですけど、もう長い人とかだったら2時間とかね並ぶ方もたまにいますけど、それでも入ってくれて帰る時には美味しかった楽しかったって待ってよかったよって言ってくださるのはやっぱ嬉しいですね。あの子たちとお客さんがいてくれるからなんとかお店も頑張っていけてますけどね。これからどんな予定ですか？今日ですか？はい。お昼ご飯食べて、僕は帰ってきてちょっと掃除して夜の準備ですね。本当にもう皆さんには感謝しかないので、もうそれを思うとやっぱありがとうございますの一言ですね。これからもよろしくお願いしますと。